壊すんじゃん。首が痛かった。11時50分ぐらいですね。はい、お腹は。お腹痛い。コンビニ行く？コンビニ行こう。コンビニ行きましょう。何買うの？やっぱおにぎり食べようかな。じゃあ俺サンドイッチ買おうかな。じゃあ俺チキン買おうかな。みんなバラバラ。じゃあさ、じゃああれだ。4店舗ぐらい行って、うん、あのおにぎりだったら例えばツナを店舗ごとに買って、うん、食べ比べですか。レビューしますか。おいいね。食レポして食レポしてね。どのコンビニの何が美味しいか一番ね。全部うまいんだよ。全部うまいんだけど、うん、中でもっていうのでいきましょう。はい、じゃあちょっと行ってきます。大阪大阪行こう。大阪しか言わへんよ。大阪好きだね。大阪、北海道と北海道、フェリーなの。フェリーユニバー行こう。今日は専務カーでレッツゴーします。ありがとうございます、運転手さん。お願いします。お願いします。パパお腹すいたよ。パパお腹すいたって、ね、パパその真ん中のミラー何があんの。なんか後ろが見えるんだけど。専務事故しないでね。大丈夫だ。私たちの命がかかってるから。一緒にしねえならホモ。かっこいい。そうだよな。それそうだ。それになっちゃうから。何しましょうよこれは。パパこれいじっていい？なんか真ん中開くようになってるこれ。オープン。車の意味なくなっちゃうから。なんか洗車してます。なんか洗車してない。なんか洗車してない。今ちょうどいいじゃん。雨降ってますね。洗車メンブロー行くよ。はい、行きましょう。ありがとうございます。ブーム。あ、ゲストが来ました。おー、高い。行けよ。まあ、ミニソップのサンドイッチ、これを食べて食レポしてください。はい、いただきます。はい、どうぞ。うまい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 。じゃあミニストップのジューシーチキンプレー。顔よ顔。甘いな。甘い。うまい。うまい。とりあえず甘いって言っとけばいいんだ。適当すぎ。甘いが正解。はい、うん、甘い。これ見つけちゃったんだけど、はい、俺の地元の天然水。これでファミの大好きだよね。うん、水だ。はい、今緊急で動画回してる。この状態を見てくださいと。 NG ワード、言わせてみよう選手権。はい、一回こっちのカメラ向いてください。はい、それぞれね、おでこにお題が書かれてるんですけど。いやいやいや、そんな笑うもんね。あなたどうした。急遽撮る現場で撮る企画だったから貼るものがなかったんですよね。バンドエイドで止めてやる。みんな俺ひどくない。じゃあルール説明お願いします。はい、あの自分の NG ワードは見えてない状況で、うん、他の3人の NG ワードは見えてると。でその NG ワードをその人に言わせるように、会話を進めていくみたいな。あ、だ言っちゃった人は脱落。脱落ってことね。あ、だけどさ、会話には参加してもいいんだよ。あ、そうですね。よーい、スタート。はい、はい。あれあれってもうさ、この仕事長い。短い。短い。でも、短いんだ。短い。全然短い。全然短いよ。2年ぐらい。あ、2年ぐらい。今、タルクの状態って言うとか。うん、ほんとね。仕事。仕事全部仕事。あ、そうなんだ。種類を言い合わせようとしてるんでしょ。何度ね、その中でも何度を言おうとさせようとしてるんでしょ。大体分かってるぞ。そんなのもう丸分かりだよね。もうドンピシャで来てるじゃん。うん、丸分かりだよね。分かる。大体分かっちゃった。大体分かっちゃった。大体分かっちゃった。大体ね。
だって仕事のあれでしょ。もう大体分かっちゃった。負けねえんだよ。あ、本当？負けない。帰ったら何やる？え、帰ったら何やる？強いね、強いと思う。ね、多分一番強いよ、ね。いや、俺結構なんだろう、プライベートで飯行く人って決まったりしてるの？俺結構決まったりしてるの。みんな決まったりしてる。プライベートで行く人は決まってるよね。あ、決まってる。え、まあほらやっぱ会話的にもさ、はい、話が合わない人とかってやっぱ行っても面白くないだろうし。プライベート遊ぶ人間決まってる。そう、ああ、まあ決まってるから。俺結構ハルくんと行ってる。そうだ、ちょこちょこ行ってるし。ハルは社長ぐらいかな。ハルくんと社長と会おう。まあそんだと、まあいい。そうだ、ね、もうその辺だったやつ。でも公演してないから。そうだった、まあ、近くにない。全然わかんない。全然近くにない。一ミリもわかんない。俺もあんま分かんない。ただ名前かなっていう感じ。どうやっていい？今3時なんで、3時休憩なんで。3時休憩ないですか？うん、 TikTok とか SNS とか。うん、俺も3時休憩取んねえけど、取るとしたら俺も TikTok みたいな。昼休憩ない SNS。 うん、俺もゲームはやめんだ。あ、やんない。へぇ、3時休憩書いてるだけ。うん、寝たい。書いてるよ、めっちゃゲームすんだよ。あ、お前ね。あ、そうなんだ。モバレやるよね。モバレやる。モバレやってません。俺、うん、いや、俺あのゲームは、あのゲームは、ゲームはあんまやってない。ゲームやってない。嘘。いや、マジか。マジか。え、これモバイルで引っ掛けたの？そう、僕はモバイルって言えば多分、あ、モバイルなんだなって思うと思ったから今行きました。やらない。や、これ気持ちいい。これは、これ気持ちいいわ。これはちゃんとやった。あ、気持ちいい。もうてっきりモバイル。もういい。そう、絶対そう。フォローが上手い。そう、俺絶対今多分、あ、俺多分モバレなんだなっていう脳みそに潜んだんですよね。だから上手い、行こうと思って。めちゃくちゃ上手かった。最高だったね。よし、じゃあ今度、はい、2人の勝負ですね。なんで、前何の仕事でした？楽しない。ずっとこの仕事。ずっとこの仕事か。あー、大体楽しい。一周回ったんですよ。一周回った。ナイスやってるのまだ。あと最初言いましたよね。うん、めっちゃ痛い。めっちゃ痛いっす。食べていいな。後世はそっちに行っちゃうとこっちが不足になる。だから後世はまだそっちじゃない。大丈夫じゃん。大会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 いつ行ったらいいですか？従業員募集してます。ここでどっちも最初の解体も、その解体も、解体も、解体も、はい、はい、あー、シュータ仕事してる時はかっけー。仕事してる時はってない。え、だって普段だってアホなことばっか言ってるからあんまり言ってない。え、言ってるじゃん。なんで？いいね、やっぱ働く男っつうのは。親方お疲れ。あ、お疲れっす。ここの親方、なんか久しぶりに来た俺に大変なところやらせて、うん、下の方やってる。あ、自分楽勝とかやってる。それは親方あかんのちゃう？それな。てか、なんで理由がいるの？君解体屋じゃなかったっけ？
俺ね、三刀流な。三刀流？そう。え、何？解体と内装と？あの、内筋。内筋。三刀流なの？そう。三刀流。あの前の動画でも言ったけど、ワンピース知らねえくせにワンピースの話持ってくんじゃねえか。なんで、なんで北の映画なんだよ。胸を反らせて緩めます。体を横に曲げる運動。